いに。でもなんか言ってくれたんです、ファンの人が。作る振りがタオルある前からタオル回したいって言ってくれてて、すごいなって思いました。鋭いね。鋭い。確かにもうまだまだいろんなね、こういう新しく増えた楽曲とかもあって、この後披露もされるので、まだまだ皆さん楽しむ準備できてますか？イエーイ！まだまだミニライブは続きます。この後も楽しんでいきましょう。
て